ラー胸毛プロレスラーの八須健太郎だ。今日は大物 YouTuber とコラボ撮影にこの代々木公園に来ました。早速お呼びしたいと思いますんで、カモン。おぉ、ラグビータイガー、ヘイ。お前さ、はい、絶対モテへんよ。いやこんなオープニング誰がいやいや、これやってくださいって言われるんで。誰によ。やってるわけですよ。誰に、まあ、このコメントとか、コメントで言われるなんかその、絶対やめた方がいい。女性の皆さん、ぜひ見てください、ね。いや、おらん。どうやと思ってるの。おらん。おらんそうです。俺でおらんねんか。お前でおるわけないやんけ。まあ、しょうがないですね。これからかき集めますから。はい、何がいや、ほんまにモテんねやったら、はい、ほんま脱毛した方がいい。いや、ま、キャラじゃなくなっちゃうじゃないですか。いや、もうここだけ脱毛したらいいやん。こんな。いや、これいけるか。チャンネル名変えなあかんくなってくるから。キャーやめですよ。キャー言われてんの今。胸毛ニキですから。胸毛プロレスラーですから。あ、まあ確かに。これがあるから僕は今、ね、こんなちょっとだけプチブレイクしてますから。確かに。まあ、これからもプチブレイクしてるから。プチブレイク。だって前まで2ヶ月ぐらいまで知らんかったから。そうやな。そうですよね。ブレイキングダウンってやっぱすごいよね。すごい。僕は知ってましたからね、のこてなさんのこと。いや、でも全然混んだことも何も取ってきてくれへん。すいません。いや、ちょっとなんでなの。いや、ちょっとそれ苦手なんで、ちょっと。そうですね、一回話すと、はい、ぐいぐいいけるんですけど、あ、ほんま？やっぱり初めての初対面の方とか、ちょっと、うん、でも、のっこてなさん今日初対面ですけど、なんか、すごく、ぐいぐい、もうぐいぐい、はい、もう最高っすね。そういう性格。だから、朝倉みくるちゃん多分嫌いなんやと思う。会いたくないんやと思う。なるほど。ぐいぐい嫌いって、はい。なるほど。ちゃんと答えた。ちょっと、でもお願いあんねんけどさ、はい、みくるちゃん紹介して。僕もまあ紹介したいところですけど、だって繋がってるんやろ。いやいや、そんな紹介してよ。僕はまあ実際マネージャーさんとやり取りしただけなので、あ、そうな、はい、直接会うですから。いやいや、これからでもブレイキングダウンとか出て盛り上げていけば、まあ繋がれるじゃないですか。なんでお前その上からやん、なんか。いや、僕先出たんでやん。僕一応ブレイキングダウン出ましたんで。出番靴な、はい、確かにな。出ましたんで。確かに。一躍有名やからね。ほんまに。かなり。てか何よ、今日俺様を読んだの。いや。俺様を読んでよ、俺がなんか、ね、のこてなさんもラグビー界ではね、もうラグビー盛り上げようってことで、そらそら、まあ、YouTube めちゃめちゃ盛り上がっていますけど、うんうんうん、本当にのっこんてなさんって、はい、強いのかどうか。そんな強くないんじゃないかな。こんだけ俺の戦いが YouTube で流れてるのに、はい、まだそれを言うやつがいてるか。いや、もちろん僕プロレスラーなんで、はい、いろんなやつと戦って、ええ、テレビ見た？怪力バトルフィールドっていうテレビ見た？見てない？バトルフィールドですか？お相撲さんとね、僕戦ってね、3、4人に僕勝ってるんですよ、はい、それをまだ見て、まだあなたはそういうこと言うんですか？もちろんですよ。はあ、なるほど。言うてその力士は力士、俺は俺なんで。おおほおほおほ、ええやんけ。ほんじゃ、何やんねん。いや、今日は、うん、まあ3本勝負やりましょうってことで、はあ、はい、なるほどね。そうです。いいよまずは10m 走。これは、まあ、瞬発力ですよ。なるほどね。その短いところで、どれだけの馬力が出るのかと。はいはい、そして、次が、相撲ですよ。相撲や、はい。これはもう、その、うん、ね、もう、ノッコン寺田さんと相撲をしたら、まあ、どうなるかっていう。勝ったらすごいよ。勝ったらそういうことですね。70キロ5、はい、5ぐらい。いや、俺に勝ったらすごいよ。あ、いいよ。ドラゴンボールの孫悟空はこんなことを言ってるんです。必死に努力すればエリートを超えることもあると。今日はエリートを超えますよ。お前、あいつエリートやないか。お前結局はサイヤ人です。エリートやあいつは。3つ目なんですか？3つ目はこれはもうブレイキングダウンですよ。1分間で殴り合いましょう。はい、こいつも応募してるから。はい、体重一緒やから。はい、多分ここで当たる可能性もでかいから。はい。ここでちょっとやってくれる？わかりました。俺やってもええねんけど、俺ちょっと整形して、そうです、ね。ダウンタイム中やから。はい。こう目の下のクマ取って、ちょっとダウンタイム中で、昨日酒飲んだら血出てきたから。君に殴られたら多分血だらけになってまう。わかりました。今日はちょっとこいつでやってくれるか。OK です。ええか？はい、お願いします。よっしゃ。よし。じゃあ早速、やっていきましょう。やっていきましょう。わあ！ 10 メートル走ということですけど、自信のほどはありますか？お前舐めてんのか。いや、なってないです。俺をまずお前は舐めとるわ。10メートル走どうですか。はい。お前こっちはラガーマンやぞ。お前
あいつ何やお前、三流か四流かわからんプロレスラーか知らんけど、お前俺に勝てるわけないやけ、ラガーマンやぞ、走って体ぶつけとんねん、こっちあんなチクオさんに負けるかい。10メートル走自信のほどは、いやいや自信あるに決まってるじゃないですか。でかいやつが速いわけないでしょ。俺の方が圧倒的に速いんで、そこを見せていきたいと思います。楽しみにしててください。はい、3、2、1、ドン。どうでした？いやまあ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 ちょっと危なかったっすね。いや結構ギリギリでしたよ。頭一つ分ぐらいの差でした、ね、ですよね。流行ったラガーマンってやっぱりね、でかいだけじゃダメなんですよ。これ僕120キロの時にでかいだけだったんですよ。つまりタックルとか当たんないんですよ。でもこれだけでかくてこれだけ走れたら無敵のラガーマンですよ。そう、もうプロレベルっすよね。そうプロ、まあそうやね。もうプロで活躍どんどんできるぐらいな、もうトップレベル。プロやったから。あ、すいません。なんでこっち上からの。すいません。ブレイキングダウンでたミクルちゃんと仲良くできるでしょう。次なんやねん。次なんやねん。次は相撲です。相撲ならば、めちゃめちゃね強いって言ってますけど、俺も強いんで、体格の差を感じさせないような相撲を取ろうと思います。負けないです。やりますよ。自信のほどは。誰が考えんだこの企画。あ、お前か。僕ですね。お前がちゃんお前が悪いんやん、お前。しょうもない企画ばっかり。勝てるやん、俺、明らかに。もう絶対負けないと。え？絶対負けることはないと。誰がやねん。寺田さんです。お前次、相撲ですけど。はい。まあ、相手はでかいかもしれないですけど、俺はいろんなでかいプロレスラーと戦ってきてるんで、相撲だろうが何だろうが、体がでかかろうが、ぶっ倒してやりますよ。見ててください。やるぞ！わあ！ブルース・リーが上のボス倒すまでに、あ、はい、一回一回倒していくんやん、はいはいはい。お前一番上いきなり行こうとしとんねん、お前。いやいやいや、そうですよね。下から今回下から行きましょう、下から。やらそうね、こいつ。発狂に残った。お、強い。あー、アカンやってもうた。あー、いったー、勝ちましたね。いやー、あぶね。俺はノックの寺田に挑みます。いきますよ。オッケー。あ、真ん中がもうちょいこっちっすね。もうちょい一歩下がろう。よし、いきますよ。発狂に残った。さすがのパワーやな。鼻くそが鼻くそみたいに弱かったぜ。つえいいのか、それでプロレス。いやいやいや、いいのか。ダメですよ。もう一回やってやってもいいぞ。いいっすか。いいぞ。もう一回だ。いや、バングースがライオンに2回も3回も戦ってもな、結果見えとんねん。いきますよ。発狂に残った。これが俺とお前の差や。圧倒的な差や。どやノッコンジャルラの圧倒的なパワーを思いしてどやねん。いやー、めちゃめちゃ強いですね、うん、でも、うん、最後、うん、ブレイキングダウンルールでボクシングやりますか。こいつ普通に強いで、初めて会った人とプロの人とスパーリングとか用してるから、はい、だから経験上高い。いやいやいや、俺だって練習してきますわ。なんで全然俺はちょこちょこ噛むんよ。俺はひげ絡まってんのか。お前ちょっと聞かせろ。いやいやいや、お前ちょっと聞かせろ。いやいや、お前最近いつやねん、女抱いた。いや、全然抱いてないっすよ。お前さては童貞ちゃうやろな。いやいやいや、こいつ怪しいぞ。この反応怪しい。この反応怪しい。お前ちゃうやんな。
まあまあ、いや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 、待ってよ。いやいやいや、ほんまに？いやいやいや、まあ素人の子は。いや、昔やってます、ちゃんと。なんか、こいつこんなやつおったよな、童貞で。いや、やったし。やったし。いや、ただそんなもう数え。それ、カットしたらあかんねん。わかりました。わかりました。通過やりましたよ。まあ、やりました、やりましょう。もうそんな子はどうでもいいっすよ。そんな子どうでもいいよ。やろうよ。はい、やりましょう、ブレイキングダウン。よっしゃ、オッケー、行こう。よっしゃ、行くぞ。最後1分間のスパーですけど、はいはい、どうですか。まあとりあえずいろんな人とはとりあえずやってるから、まあ、ある程度できんちゃうかな。最後1分間のボクシングスパー、よし、どうですか。これは勝つでしょう。まああの僕は今までね練習してきてますし、ブレイキングダウンに出てますんで、もうここは俺の強さを見せつけますんで、はい、見ててください。秒殺します。準備はよろしいでしょうか。はい、じゃあ1分1ラウンド、よーい、始め。いいね、いいよ。まだどうして負けんだよ。ブレイキングダウンルール、どうして負けんだよ。残り20秒。残り10秒。終了。ノッコさん、判定はもう多分余裕で勝つ。フィジカル強いよね、うん、なんか押し負けしてたな。でもやっぱ格闘系のルールはズバ抜けて強いよね。強いな。だから多分格闘センスはかなり高いと思います。ただ頭悪いから相撲とかもうそういうのはちょっとこっちはちょっと頭使って勝てる。相撲も頭使うやつ、頭使うんだ。だからブレイキングダウンでもやっぱすごいなと思う、はい、ああそうやな。そうもうガムシャルにとりあえず行ってまいみたいな。そうはいはい。これはでもねちょっとね期待ですよ。体重だって10何キロちゃうかったよ。そうです。そう10。それでもお前フィジカル負けしてたもん。うん、いや強いもんほんまに。だからちょっとあの次何出るんか分からんけど、8か9か7かなんか分からんけど、次出るんやったらちょっとほんまに7いや絶対すぎるかもしれない。ああ、そうですね。だからちょっと皆さんちょっと応援しましょう。これ言っていい？これハチのチャンネル。忘れてる。まあ俺のチャンネルかも。応援しましょうって言える。ああ。そうでしたね。なんか空気がさ、外から来た空気やった。全然あかんやん。外から来た空気があった。忘れてたやろ。いいんですよ。いいんですよ。いやもう、ノッコ寺田さんがね、すごいいい方で。ノッコ寺田ワールドです。いや、楽しかった。楽しかったですね、今日。ありがとうございました、本当に。いや、本当に今日はありがとうございました。いや、こちらこそ。ありがとうございました。この動画がいいなと思った方は、チャンネル登録、よろしくお願いします。では、最後に、いいっすか？オーケー！おつか！レッツァー！はい！わあ！負け、負けていいですか？